もうタイガーボートは表彰者のグループサイトってわかってるから悪質確定なんだけど、一応検証だから予想についても見ていこう。口コミでも当たらないって大批判だったもんね。今回はポイントを使ってポイント予想に参加してみようか。おう、ポイント。サクッと無料予想を見ていくよ。6月29日の無料予想はこちら。どういうキャラなんだ？結果はこちら。4、5、6で不的中。ぬるっと外れました。本当に特徴ないね。めちゃくちゃ良いわけじゃないから私たちは使う気が起きないけど、でもめちゃくちゃ悪いわけでもないっていう。